試してさ、もう無限にできるって言ったけんさでもドラゴンに挑む前に無限にできんっていうこと分かったけんさ、うわそれがちょっと受けたけんさうわずっといいよって思って見えない壁があるんだね。あ、これいかん。よっしゃ。よっしゃ。465、55どっちだ。光ってる部分なんだろう。光ってる部分。そうだよ。当たるんかあれ。もうかわせなくなって、これドラゴンチェンジですわ。うわドラゴンチェンジ望まれとるわ。当たってねえだろあれ。あえて当たってねえと置いたね。こっちじゃない。今度はポーション余ってるね。余ってない。いやまだ1個残っとったけんさ、味方使わずに避けるんあれ。当たるよ。当たりますよ。尻尾くる。なんで当たらんかった。あ、そうだ。これダメだな。さっきのなんで1割も出てるかな。いや最初は普通に警戒しながら慎重にいっとったけんさ、今度は倒せるじゃろってプレイングが雑になってるからあれなんじゃろ。当たるんかあれ。てかなんか一定時間経ったらなんかあれだね、食らわなくなるダメージ。こっちじゃないんか。なんで通り抜けれるんだろうな。いや、ガードしたの今。あ、これ死んだわ。ジャンプだジャンプ。ドラゴンチェンジだわ。ドラゴンチェンジ。序盤のドラゴンだわやっぱ。このドラゴン不適切なドラゴン。うわ不適切な記憶。適正レベルが確かね、14から16だったんよ。じゃあギリいけるじゃん。いや俺13と12なんよ。一人最だけ初のドラゴンよ。最初に見たドラゴン。最初に出るってことは一番弱いじゃろ。いけるって。最初のドラゴン確かこっちだったんですか。どこだったっけ。最初のドラゴン。もう一度。どこだったっけ。なんかいろいろさまよってたね。なんだからなんか言ったら思い出すんだけどね。どこだったっけ。なんか無限の増殖探してたり。すげえ。やべえ。